今日は結構混んでますね、海ほたるまでがね。千葉県のキャンプ場なので、海ほたるを、アクアラインを通って海ほたる経由していきます。ちょっと待って、うん、俺昔乗ってたやつ、18くんの時に乗ってたやつ、俺これでバイト行ってた。懐かしい、せやろ。懐かしい。でそのキャンプ場のお父さんがね、今倉庫にバイク置いてあるからちょっと見てよっておっしゃったので、見に行ったらなんと僕が19、20歳の頃に乗っていた50cc のスズキのコレダスポーツ50っていう、そういうバイクやって、うわ懐かしいってなって、もうこれじゃあもうこれもなんかの縁なのでいただきますって言ってもらうことになりましてですね、それを迎えに行きます。さあ今日のバイクがですね、ホンダのホークイレブン 1100cc のバイクですね。エンジンがアフリカツインと同じバイクでございまして、でそれをベースに、まあ、ネオクラシックというかカフェレーサー風というか、そういう風に仕上がっているバイクです。岩崎さん、今回の模様が、はい、タンデムスタイルの何月号でしたっけ？9月売りの11月号です。9月売りの11月号に、はい、今回の取材の詳しい模様を掲載されます。ぜひご覧ください。犬がバイクに興味を示しております。じゃあまずはタープを立てましょう。さあ岩崎さん、はい、今回は何を作るんでしょうか？ラピュタっていう映画があるじゃないですか。天空の城ラピュタ、はいはいはい、ちょっと先日雲の上に上がることがあって、で僕雲の上に上がる飛行機に乗ったってことですか？まあ、山に登ったんですよ。ああそうなんですか。はい、はい、そしたら下に雲海が広がってるのを見て、はい、ちょっとラピュタの雲の中のイメージからですね、はいはい、でラピュタの中で主人公のあれどっちが、まあ、男の子と女の子いるじゃないですか、はいはい、あの子たちがパンに目玉焼きを乗せて、はいはい、かじるシーンを思い出して、はいはい、人別にそんな美味しくないんだろうけど、よくその美味しそうに見えたんです、うん、まあ、いわゆるジブリ飯ってやつですね。そうですね、はいはい、でちょっとそれを食べさせてもらいたいなと思ったの、はい、プラスせっかくなら徳井さんになんかアレンジしてもらいたいなと思ってですね。わかりました。ほんで具材が今回これと、行く途中で、はい、ちょっとじゃあ僕はアレンジするってことで、はい、一応このナスとピーマンで、はい、トマト缶、はい、これ買ったんでちょっとピザっぽくしましょうか、はい、そうですね、チーズもあるんで、もう一個がそのデザートのデザート、その後にリンゴを、はい、やっぱり食べるんですよね。ああ、ラピュタの中で、はい、はいはいはい、で、まあ、普通にその時はあれ普通にかじってるだけだと思うんですけど、うんうん、せっかくなら焼きリンゴみたいなのにしてくれたら嬉しいなみたいな。焼きリンゴってどうやってつあれ、ってその道具がね、ダジオーブンとかがないとダメじゃん、うん、そうなんですか？そうですよ。あら、ダメ？あれの中に入れるだけじゃダメですかね？どの中？焚き火の中に瓶紙巻いて入れたらダメなんですかね？あー、まあいけなくはないか。じゃあもうまた焚き火の火作るってことですね。じゃあはい、今回は焼き、それで焼き、まあいけるか。まあ焼き芋形式で焼きリンゴ作るってことですね。そう。わかりました。ちなみに僕は天空の城ラピュタ見てないんですけど、まさかの見てないやつがいまして、はい、だからちょっとラピュタジブリ飯に大した思い入れもないですけど、はい、作りましょう。じゃあ、わかりました。まな板って、あ、もうできてますよ。あ、よかった。まな板と包丁は、包丁入りのこのまな板を。油とかありますよね。あります、あります。ただ岩崎さんがパンを焼くものを持ってきていないという。そうです
衝撃の事実。パンなのに。なのでちょっとガスコンロで炙る形でパンを表面をこう炙っていく形にしましょう。でこのトマト、オレガノとバジルのトマトソース、これもちょっと業務スーパーで買ってきましたんで。ピザというか、あのピザソースみたいなのを作って、でトーストの上に乗っけると。ジロちゃん、ええ匂いするやろ。危ないよ、熱いよ。ちょっと塩コショウ入れて。もうじゃあもう卵、これ乗っけて、その上から卵乗っけます？もう贅沢に。お、ガスといっちゃいますか？もう、ガスと。なんか、すごそうですね。ちょっとすごそう。超豪華バージョンですね。卵とね、この合わないですか、ね、まあ、いや、まあ、合わんことないか、別にね。ちょっと、ね、焦げないように油を塗りますね。これで一回も出して、黄身がちょっと固まったら。うん、オッケー、そう。案外焦げてないっていう。すごいっすね。あ、やばい、君が見てしまった。よし、じゃあこれで、はい、パンを焼かないといけない。はい。熱。熱いっすよね。トングをね、買っといてほしいんですよ。わかりました。トングは絶対、あった方がいいんで。うわぁ、ちょっとめっちゃうまそうです。よし、これを乗っけます。お、これです。ピザ卵チーズトースト完成。くぅ、ピザ卵チーズトースト、じゃあ岩崎さん、これどうよこれ。やば、どうぞ。あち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 、ちょっとこれもうガサッといってください。ガサッと、いやもう黄身とそのピザ系の具との相性抜群。え、食べる前にその感想言ってなかったっす今言った。ペロってソースねぶっただけで。いや、めっちゃうまい。これ案外なんか適当に作った割にはめっちゃうまそうですね。めっちゃうまいですよこれは。やばいっすよね。うまい。うまい。とてもとてもこれめちゃくちゃうまいな。はい、もう大満足です。全部めちゃくちゃ合う。こんな取り方したことないかな。こんなこれで取れる気せえへんねんけどな。取れた、取れたとか。うん、いいじゃないですか。
それグラニュー糖を詰めるんですか。グラニュー糖とバターを詰めるとか。でもそれが全部に染み渡るとは思われへんけどな、到底。ちょっとこのさ、ズームをさ、なんだいこの食べ物は。合っているのかいこれ。ホイール、アルミホイル2枚ぐらい重ねた方がいい。いい感じにジュージューは言ってますね。出来上がるのかどうなのか。ジュクジュクいってる。いいコンディション。あのバターが全体に行き渡ってる感じなんです、うん、中じゃなくて外に出た感じですか。そうですね。あでも柔らかい。笑顔なんとも言えんなこれ。あのね、まあ、あの真ん中の方が火があんま入ってないんですよ。あったかいリンゴで、外側はちょっとジュクッとなってる。お甘みが増したりするんですかね。そのバターと砂糖を入れた効果っていうものがいかほどなのかがちょっとよくわからない。まあ全然美味しいですよ。おいただきます。あ、母親が作ってくれたリンゴジャムの鳥の中に入ってるリンゴみたいな。ヨシキさんのお母さんリンゴジャム作ってくれたんですか。昔作ってましたね。何そのおしゃれなお母さん。おいしい。あ、でもやっぱもうちょっと芯まで。そうですよね。中まで。でまたこう。あったまった生って感じのところがあるから。ラム入れたい。ラム。あ、ラムね。ラム。マイヤーズがいいっすね。マイヤーズラム。マイヤーズラム。大人やな。大人の焼きリンゴ。一旦ちょっと軽くブラシましょう。あ、膨らむ膨らむ。すごい膨らむな、このコーヒー。そうですね。ね。では最後にバイクを受け取りに行きます。もうナンバーもう返してんねや。うん。ああ、ならよかった。免許返却してあれだけだから。とはいはいはい。これのネイビー乗ってたんですよ、うん、19の頃。いやめっちゃ綺麗ですよこれ。すごい綺麗なんですよ。あ、そういうこと。うん。ほらエンジンもめっちゃ強いかかるでしょ。音がいいですよね。そうなんですよ。走行がほんま全然行ってなくて、こんなんないんですよ。まあ別に特になんかプレミア価格になってるとかいうモデルではないけど、シートも切れたりしてないし、錆びてるとかでもないですね、あんまりね。